質問です。市政の会が支持母体の市民の党と参政党の違いは国政か地方政治かの違いだと思うのですが、その他に大きく異なる政策や考えの違いは何でしょうか。市民の党は右翼もない左翼もない、右翼も嫌い左翼も嫌いっていう考えなんですね。保守とか革新っていう考え方に染まって政治をするっていうこと自体がこの二項対立でね、アメリカの共和党と民主党みたいなもんその中でやっていくことになっちゃうから、そこから脱却したいっていうことを考えてる政治層ですね。だから部分的に言うと右翼的な思想が入ってるわけですよ。で、部分的に言うと左翼的な思想が入ってるわけですよ。それが混ざってる政治層を持ってる政党になると思いますね。そうするとね、今までね、ずーっと既存政党とか参政党でもいいよ、応援してる人たちっていうのは、参政党本当に応援したい人は右翼ど真ん中みたいな人じゃないですか。で、そういう人がね、例えば市民の党を見たら一貫性がないって考えるわけよ。右翼は右翼の考え方があって、右翼の考え方に沿ってなきゃいけないわけ。で、左翼は左翼の考え方に沿ってないために、右翼の考え方を受け入れちゃいけないとしか思ってないわけよ。でも政治ってそんなもんじゃない、市民の生活ってそんなもんじゃないですよね。だから僕は右翼的な思想と左翼的な思想がそのまま混ざってる。自分自身がそうだから、で、一般人もそういう風なのを望んでるのを聞いてるとよくわかる。から、そういう風な二項対立の価値観とか、保守的な価値観、革新的価値観っていうのを両方打破するっていうことに、市民の党っていうのの考え方があるのかなと思う。市民の党は市民っていう名前をつけてるだけで左翼だって言われるわけよ。このツッコミはね、困りますよね。国民の党じゃないといけないじゃんって。そうそう、国民の党になると保守の政党だっていうようなイメージをみんな持っちゃうわけですよ。市民だから左翼ってことは俺はないと思うんだよね。みんな、今の人たちはこう思っちゃうかもしれないけど、もっと身近な感じを出したくて市民の党で名前にしたんですよ。市政の党じゃないですよ。ちなみにね。だから地方議会とか地方議員優先でやってるっていうことなんですよね。僕は別に自分が国会議員になりたいとか、そこで国政を犯したいとか、俺政治の専門になりたくないもん、やっぱ。自分の身守るために地方議員が多い方がいいぐらいの感じでやってるから、だから違うのかなと思います。